リコちゃん、おはようございます。はい、おはようございます。昨日はどうでした？よく眠れましたか？で、あんたさっきご飯食べてなかったけど、もういっぱい食べたな。毎日あんた先生に言われて、ちょっとずつ餌の量増やしてんで。わかっとる？お腹いっぱい食べて、今日もいっぱい元気に遊んで、お母さんとお昼遊んでください。たら、また夜帰ってきたら一緒に遊びましょう。じゃあね、バイバイ。バイバイ。